あ、はい。今は顔より上だったから、まだ。顔より上は、こう、フィルムが離れてて、オープンケースのフィルムも設計だから、で、ここら上だったら流れちゃうから。いや、夏が、すごい強かったらしい。通りやか方なんで、もう右から左に流れていきますよ。やっぱりそういうソフトソロとか使えなくなるってこと。足も使えなくなるんですか？足はこう使えなくなる。今のはいい強さだ。もう一個、もう一個。上、反対の頭。そう。もう一回。